ずんだもんなのだ。2025年3月29日土曜日、晴れ。2025年3月28日、ミャンマー中部でマグニチュード 7.7 の大地震が発生。震源の浅さや長周期地震動の影響により、震源地周辺だけでなく、約 1000km 離れたタイ、バンコクでも建物が倒壊する被害が確認された。救助活動が進行中で、被害状況の全容解明が急がれている。ミャンマーでは内戦や少数民族との対立が続いている。災害対応の妨げとならなければ良いのだが、もう寝るのだ。